ぶ深くて結構暗いですね。他のお墓より保存状態かなりいいですね。無料エリアの中ではこれかなり当たりなんじゃないでしょうか。なんか自転車変な音鳴ってる。やばい、めっちゃ重くなってきた。さあエジプト4日目の朝です。朝からホテルの朝食いただきます。なんかこれも食べなさいっていろいろ渡されて結構豪華になりました。サバヘルルヘール弥勒です。昨日からルクソールという町に来ています。今日はですね、ルクソールのナイル川の西側、王家の谷、王妃の谷というところに行きます。朝のルクソールはとっても静かですね。昨日の夜の方が騒がしかった気がします。ナイル川に来ました。ナイル川の西側に今回行きたいんですけれども、川を渡るためにフェリーに乗ります。川沿い歩いてるとこんな感じで下に降りれる場所がありますので、ここから降りればいいと思います。降りるとフェリー乗り場があるらしいんですけど、どこかな。階段降りたらなんかやってそうな売店があって、一応なんか乗り場っぽいのはありますね。人がいないけど、この辺りの人に声かけたら連れてってくれるのかな。あれ、もうフェリーってやってないのかな。ここに一応桟橋はありますけど、チケット売り場みたいなところがあるはずなんだけどね、見つかりませんね。でもなんかフェリーが到着しそうだな。あれ乗せてもらえるのかな。ちょっと待ってみますか。Yes。アブラThank you。なんか呼んでもらいました。チケット売り場とかはなくて、現地の人が声かけて呼んでくれるみたい。こっから乗れるのかな。向こうだって。Thank you。いや、こんなん絶対一人じゃ乗れないんだけど、たまたまそこにご飯食べて休憩してる人たちが助けてくれたけど、もしかしたらここで待ってれば定期的に船が着くのかな。Good morning. Over there. Yeah, you want to go cross? Okay. Okay. 100 Egyptian. 100 Egyptian. Okay. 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 高かった。5じゃなくて100だったわ。まあいいでしょう。5っていうのは結構古い情報かもしれません。Stay. Okay。ここで他のお客さんが来るまで待つのかな。でもこの時間誰も来なさそうだけどね。あの後何組か他のお客さんも乗船して、出発です。そんなに待たなかったですね。全然席埋まってないけど出発してくれました。これがナイル川ですね。ここルクソールではナイル川の東側を聖者のエリア、西側を死者のエリアと考えられているみたいです。東側は神殿があって、西側にはお墓があるっていう感じですね。今回は西側、今から死者の国へ行きます。ツアーで参加する方は、もちろん車で行くと思うんですけど、私みたいにツアーじゃなくて個人で行く場合は、こういった感じでフェリーでナイル川を渡った後は、レンタルサイクルとか自転車借りて、観光に行くことができます。その方が安いですね。朝早く行かないと暑くてやばいですよ。フェリー降りました。ここからレンタルサイクル屋さんを探しに行きましょう。多分すぐ近くにあると思う。No taxi. No thank you. Okay. Bye. Okay. $5. No thank you. Only 5. Okay. あれ、フェリー降りてから5分くらい歩いたところにレンタルサイクル屋さんがあると思ったんだけど、パッと見見つからないな。ここだ。通り沿いにあるんじゃなくて、この看板があるとこ左に入ったら。My brother. Wait, here. How much? قوام يا عم تعال يا اخي. なんか呼ばれちゃう。Okay. Dollar? $1 yeah. In Egyptian pound? How much? $1 by Egyptian. 1 minute. Maybe
48. 40 48. Yeah, okay. No, no, no. Okay, okay, okay. No, thank you. Last price. Yeah? Last price. Yeah, yeah, yeah. For you and for me. Yeah, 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 yeah. $60. How about 300 Egyptian dollar? 300. 300? 300? Why, that's right. No? No, no. Okay. Okay, Thank you. 300. 300? Okay. Okay, okay, okay. She Thank can, she can. Thank you. まあ、はじめ US ダラ15ドル、2000円超えだったけど、まあ300エジプシャンポンドだから、Go visit. Sit down. OK、OK、OK。Bookings, money, had some food. お店開けてくれました。よし、自転車借りました。もう全然問題ない。いい感じの自転車でした。300エジプシャンポンド。OK。さあ、自転車で遺跡旅出発。キングスバレーっていうくらいだから、谷っていうくらいだから、やっぱ上り下り激しいのかな。頑張りましょう。結構自転車も快適ですね。ではこのまま王家の谷まで行きます。ゴーゴー。お、山の方に遺跡らしきものが見えてきましたよ。見渡す限りすごい山ですね。まあ谷だもんな。全然つかない。やべえ、遠すぎる。ようやく駐車場まで着きました。うわー、結構人はすでにいるな。朝早く来たつもりだったけど、ツアーの人たちもっと早かったですね。着きました。入り口付近はこんな感じで、商店街になってますね。ガイドブックを配ってる方々いますけど、おそらく有料なんで受け取らない方がいいと思います。まあ、売ってるものはルクソール駅前の商店街と特に変わりませんね。うわ、本当にもう谷っていう感じですね。ここでチケット買いましょう。750エジプシャンドルかな。入場チケット買いました。お墓の内部に入るのは結構高いんですけど、どうしても行きたかったツタンカーメンのお墓だけチケット購入しました。入り口入ってすぐのところで20エジプシャンポンド支払うとこのカートに乗せてもらえます。乗り放題なのかな。敷地めちゃくちゃ広いわ。今ここにいてツタンカーメンは60、ツタンカーメンこの辺か。あとその他にもたくさんのお墓があるみたいですね。無料で見られるお墓もたくさんあるんですけれども、やっぱり内部の壁画がすごく綺麗に残っているところとかは有料です。セティ一世のお墓なんて2000エジプシャンポンド6000円ですからね。めちゃくちゃ高えな。こっちはラムセス2世のお墓かな。並んでますね。私はツタンカーメンのお墓しかチケット買ってませんので、ツタンカーメン見に行きましょう。ここは王家の谷というだけあって歴代のファラオたちが眠っている場所です。ラムセス9世のお墓ですって。まあ一番手前にあるやつ見てみましょう。でも結構無料エリアだけど壁が綺麗に残ってますね。すげえ。お墓はすごく縦長ですね。ここは人が横型に描かれてますけど、なんか意味あるんですかね。上の方はなんか逆さに描かれている人たちもいますね。なんだかよくわかんないけどすごそうなやつ。わあ、天井にもいっぱい書いてあるわ。これ掘ってる時首痛くなりそうですね。ラムセス9世のお墓でした。この敷地内には何十個もお墓ありますので、空いてるところから見ていった方がいいかもしれませんね。結構入り口付近は混んでましたね。
ツタンカーメンさんのお墓すぐ近くにありましたね。入り口入って一番手前のラムセス9世さんを越えたらすぐありました。こんな感じで下り坂になってますね。まあフラッシュを焚かなきゃビデオ撮ってもいいよっていうことだったんで、ちょっと撮らせてもらいましょう。これが棺かな。壁画の色がすごく綺麗に残ってますね。素晴らしい。見られるのはさっきの棺と壁画だけみたいですね。これで終わりです。ツタンカーメンの墓すごく美しかったですね。あと他にもいろいろ無料のお墓ありますんで、いくつか見てみましょう。メルンタスさん、ちょっとわかります？あと1羽もらった。深くて結構暗いですね。確かに風通しが悪いので、このいただいたうちわで仰ぎながら行きましょう。一応壁画は残ってるけど、やはり無課金エリア、そこまで綺麗な保存状態ではなさそうですね。巨大な棺があります。ここは装飾がまだ残ってますね。奥にあるのはこれも棺なのかな。めちゃくちゃでかい箱がありましたね。ところどころ彫刻が残ってますね。これはこんな感じではないかっていうイメージなのかな。これは中に入ってた棺なんでしょうかね。なんかよく見るやつだよね。人型のやつ。大きいね。ちょっとジメジメしてて暑いですね。次のとこ行きましょう。だいぶ日が出てきた。水分補給はこまめに取りましょう。これはアメンホテプ2世っていうのかな。なんか聞いたことありますよね。行っちゃおうか。ここ全然人いないけど人気ないお墓なのかな。アメンホテプ2世さん、お邪魔します。やってないわ。やってないやつとかあるのか。通りで人がいないんだ。でもこの広大な谷を歩いてるだけでも楽しいですね。すげえ。こんなところにお墓を建てようと考えるのもすごいですね。Last winter, we discovered ラムセス2世さんのお墓ありました。ここ行こう。意外と閉まってるお墓多そうですね。多分どのお墓がやってるかは入り口あたりに書いてあったんでしょうけどね、ちょっと見てませんでした。適当に今アタックしてます。ここはやってそう。ラムセス4世さんのお墓ですね。行きましょう。はい。Japan. Yeah, thank you. Only 3 points? 3 finished. Okay, thank you. ラムセス4世のさん。なんかカラフルな鳥とか十字とか人とかかな。なんかクジラみたいなのもいますね。可愛らしいな、なんかここのお墓は。鳥とかお魚もいますね。結構壁画保存状態良さそうですね。かなり綺麗ですね。いい感じ。他のお墓と同じように一番奥には棺がありますね。でっかいな。他のお墓より保存状態かなりいいですね。無料エリアの中ではこれかなり当たりなんじゃないでしょうか。今入り口の方に聞いたら、この入場券で無料のお墓に入れるんですけども、3カ所しか入れないみたいです。すべての無料のお墓入れるわけじゃなさそうなんで注意しましょう。って言ってもどのお墓入っても面白いですけどね。私のおすすめはここのラムセス4世さんのお墓です。
入り口入ってすぐ右手、一番近くにあるお墓。結構大きな墓で時間使っちゃいましたんで、次移動しましょう。この次は王妃の墓というところに行きます。多分近くでしょう。あまり自転車で観光してる人いないみたい。私のチェーンはただの鎖です。さあ次のエリアに行きますよ。なんか自転車変な音鳴ってる。やばい、めっちゃ重くなってきた。なんか引っかかってるようには見えないんだけどね。多分この自転車パンクしてますね。めちゃくちゃ重くなっちゃった。Thank you。頑張れって応援してもらいました。日本語すごいな。次のとこまでは頑張って行って、一回自転車屋さん帰りましょう。これじゃ移動きつらすぎる。あー、疲れた。自転車結構きついですね。さあでも着きましたよ。次はハトシェプスト女王総裁殿っていうのかな。唯一の女性ファラオハトシェプスト女王が眠っているとされる、お墓ですね。よし、ここも入り口付近は商店街になってますね。王家の墓ほど人はいないみたいですね。ここは入場料が440エジプシャンポンドと、あとお墓の中に入るには200ポンド必要ですね。入場券440エジプシャンポンド。お墓の中には入れません。一応また20エジプシャンポンドで、カート乗れるんですけど、なんかもうすぐ目の前っぽいから歩いちゃいましょうかね。ちょくちょく歩いてる方もいますね。おー、大きな山を背に、あれが宝祭殿かな。この断崖絶壁に寄り添うように立ってる3階建てのテラスなのかな。さすが女王様なのか、他のお墓とはちょっとデザインが違いますね。おしゃれな感じだ。おお、すごい迫力。壁から生えてるみたい。中はちょっとした広場になってますね。この辺は日に焼けちゃって色彩っていうのは失われてますね。でもところどころちょっとした壁画みたいなものは残ってますね。中にも入れるみたいです。中はこんな感じですね。この奥に棺が眠っているのかな。ここは何か大きなものがあったような跡がありますけども、今は特に何もない白い空間です。やはりここの醍醐味は門の前にいるこれらの石像ですね。かっこいい。なんか顔のところだけ赤い塗料が残っててちょっと可愛らしくなってますね。こんな感じ。ちょっと恥ずかしがってるみたい。当時は色が綺麗についててもっと美しかったんでしょうね。おお、すげえ。この柱が綺麗に等間隔に並んでるのがすごく綺麗ですよね。昔の人はきっちりしてたんですよね。ハトシェプスト女王宝祭殿、ありがとうございました。いやー、ハトシェプスト女王宝祭殿いかがでしたか。断崖絶壁と一体化したアート作品のような感じですごく美しかったと思います。さあ最後王妃の墓行こうかどうかまだ迷ってますけど、ちょっとチャレンジしてみましょうか。いや、ほんと遠くから見てもとんでもない存在感ですね。かっこいいな。さっきそこのバイク置き場に自転車止めようと思ったら、こっちのおじさんたちがいいよここに止めちゃいなって言って、なんかこっちに止めさせてもらったんですけど、チップ要求されるのかな。特にチップを要求されたりしませんでした。疑ってごめんなさい。なんか俺たちいいエジプト人だから鍵なんてかけなくていいよみたいなことをずっと言ってたんで、なんか若干怪しいなと思ってたんですけど、普通にいい人でしたね。楽しんだかいって言われて、そのまま自転車乗って出てきました。すみません。うわー、ここからはなんか下り坂だ。楽だね。このまま王妃の墓まで行きましょう。王妃の谷来ました。あんまりお客さんいないですね。まあ
王家の谷見た後だとちょっと規模が小さいかもしれませんね。ここは220エジプシャンポンド、安いですね。ただこのネフェルタリの、女王様のお墓を見るには2500エジプシャンポンドかかります。チケットを220エジプシャンポンドで購入しました。なんかカラフルですね。王妃の墓はカラフルな壁画が見どころみたいですね。チケット購入の時に教えていただきましたが、ここも3つのお墓を見ることができるそうです。ここもまたとんでもないところに立ってますね。ちょっとわかんない。アメンホブシェフ。ラムセス。ああ、スマホ。I see. Thank you.ジャパン。うわ、素晴らしい。ここは全然色あせてない感じ。うわ、棺か。こじんまりとしてるけどすごくカラフルで美しいです。壁画もほとんど失われてませんね。続いてはティーティのお墓。ティーティのお墓ですね。お邪魔します。ああ、でもここは結構色あせてるわ。やっぱ年代によるのかな。おお、ちょっと低いな。天井低いけど、さっきとちょっと違う絵があるような気がしますね。これはなんだ、トトかな。トト。オッケーオッケー。そこにあるネフェルタリすごいから必ず見に行けよって言ってましたけど、高いんですよね。7500円しますからチケット買ってません。このおじさんが話しかけてくれるんだけど、遠すぎて何言ってるか全然わからん。カームシェット。カームシェット。よし。グッド。必ず無料で案内してくれるみたいです。Moisés, Son of Ramses. Son of Ramses. Okay, thank you. わからん。Osiris, God of Paradise. Osiris. Nephthys. Sister. Sister. Yeah, this and this sister. Sister. I see. Okay. Sarcophagus from the museum. Sarcophagus from the museum. Osiris, God of Paradise. Osiris. Four canopy of Jah, Isis, Nephthys, and then the King Ramses III was all the goddess. Horus. Yeah, Achti. I see. ホルスは知ってるかも。Ish bakshish. Yeni yabani. Yabani. 王妃の谷は王家の谷ほど大きなお墓はありませんでしたけど、本当に色彩豊かな壁画が残ってて美しかったですね。あっち。よし、これでルクソールの西側、死者のエリアの大体の観光名所は回れたかなと思います。今日めちゃくちゃ天気良くて自転車も辛いので一旦返して東側にまた渡りましょう。ランチにしたいね。じゃあ帰りますよ。下りは風が気持ちいいです。向こうの方に建物がいくつかありますけど、あれも遺跡なのかな、居住区なのかな、もしかして。帰りがけにもう一つ見てきましょう。クロッシー・オブ・メムノンの石像かな。かなり崩れてはいますけども、大きさはおそらく当時のままなんじゃないですかね。すげえでかい。ここは石像を見るだけなんですぐ終わります。ただツアーのバスとかも結構来てますんで人気のスポットかもしれません。いや、今日借りた自転車屋さんです。Thank you. Bye.
See you. いや、いい人でしたね。朝出会った時は大丈夫かなと思ったけど、特に追加料金も請求されなく、そのままあっさりお別れできました。いいお店でした。ここからまあ歩いて10分くらい、また川のところまで戻って、フェリーで東側に行きましょう。めちゃくちゃ喉乾いたけど、西側はなんか観光地価格そうだから、東に行ってから、ランチにしましょう。あれ、瓶コーラがある。よし、瓶コーラ$1、50エジプシャン、50エジプシャンポンド、150円でいただきました。いや、マジでしみる。最高です。喉乾いてるか、めっちゃ喉に染み渡りますね。いやー、やっぱコーラは最高。エジプトのコーラは何回か飲みましたけど、甘さ控えめで炭酸強めなんで、こういう日に最高です。アルモエズコーヒーショップっていうのかな、最高でした。Good, yeah, good。めちゃくちゃ生き返りました。よし、もう川見えてますから、あとちょっと歩いたらフェリーに乗りましょう。よし、船着き場に到着。行きは100エジプシャンだったけど、帰りはいくらなんだろうね。よし、乗り込むでよ。頭。Here? Yeah, here. Ah, okay. Atama. Okay. Atama. よし。戻ってきました。ルクソール西側支社のエリアツアーいかがでしたでしょうか。いや、どこも面白かったですね。なんかそれぞれ違った楽しみ方があったんで、良かったと思います。一番良かったのは、意外にというか、王妃の谷、すごく私好きでしたね。カラフルな壁画がすごく印象的でした。あそこ一番安いんですけどね、人も全然いないのでめちゃおすすめです。No, thank you。何言ってるか分かりませんけど。This is closed here today, Friday. OK。Today, Friday. よく分からん。よく分からんけど。なんかいろんな島に行こうとかバザールに行こうっていうのを、誘われます。私はランチに行きたいです。ランチしたいけどちょっと現金が全くないんで、マクドナルド行っちゃおうかな。おお、すごい。このマクドナルドルクソール神殿ビューじゃん。ルクソール神殿がよく見えますね。素晴らしい。なんか初めて見るリトルテイスティっていう、ハンバーガー頼みました。パティが2枚とレタスと、ソースがマヨネーズソースっぽいやつなんだ。あとチーズもなんかちょっと違う気がする。マヨネーズソースのハンバーガーでした。別に普通。ごちそうさまでした。良くも悪くもマクドナルドでしたね。めちゃくちゃ反響しまくってて、何言ってるか全然わからん。あとワンダラーおじさんがずっとついてきます。最後の現金でお水 1.5 リットル買いました。20エジプシャンポンド、30円。あ、違う。さあ、晩ご飯の時間だ。昨日はなんか変なお店行っちゃったから、今日は Google レビューに従って人気店に行きます。今日はこのアルサハビレーンレストランってやつかな。アッサハビ。ここめちゃくちゃ Google 高評価ですね。なんかネフェルティティっていうホテルの4階にあるみたいですね。ここだ。おお、めっちゃ見晴らしいいぞ。席がない。うわ、なんかめちゃくちゃおしゃれなルーフトップレストランに来ちゃった。もうコーラも結構飲んだんでスパークリングウォーターにしました。なんて書いてあるからわからない。結構冷えてて美味しそうです。レモンが浮いてていいね。今日もたくさん遊びましたね。お疲れ様でした。さっぱりしてていいね。
今日の晩ご飯はキャメルバーガー。結構大きいですね。 100% ラクダ肉ですって。初めて食べますね。うわー、こんな感じ。いただきます。なんかパンが焼かれてないのかちょっと冷たい気がするな。ラクダ肉だからといって特別な味は特にしないですね。結構脂の少ないぎっちりした肉々しいお肉でした。フレンチフライは揚げたてで美味しいです。とっても綺麗でおしゃれなレストランですね。ここからルクソール神殿も見れました。ごちそうさまでした。めちゃくちゃ美味しかったです。この後夜行バスでカイロに戻ってから、飛行機で日本に帰国します。はい、No, thank you. さあ、世界三大うざい国と言われている、モロッコ、エジプト、いかがでしたでしょうか。まあ見ていただいた感じわかるかもしれませんけど、まあ、ネットで言われるほどうざさっていうのはあまりないかなと思います。まあ、確かに、タクシーの勧誘とかチップの要求みたいなものは、たくさん来るんですけども、まあ必要なければ断ればいいだけの話なんで、そのまま無理やり連れてかれたりそういうことはありません。なんで特に問題なく。Hello, I work in your hotel. なんで、まあ、ただ至る所でこう荷物運んであげるよとか、なんとかやってあげるよとかっていうのを来ますんで、それにお願いしちゃうとチップを、すかさず要求されます。まあ、自分の荷物は自分でしっかり持つのと、写真撮りましょうって言われるのは気軽に応じない方がいいかもしれませんね。それでは皆さん、ここまでお付き合いいただきありがとうございました。ツスバラヘール、またね。おはようございます。ルクソールから深夜バスでカイロのタフリールバス停までやってきました。朝ごはん食べてから空港に向かいます。またこのお店来ちゃいました。美味しいからね。さあ、また同じの頼みました。今回は朝なんでスモールサイズのコシャリで、フライドオニオン、エクストラフライドオニオン追加でもらいました。もう経験者なんで自分でやります。いただきます。うわー、美味しそう。タフリールのバス停からローカルバスでエアポートに向かいます。おそらく番号が決まってるんですけど、何番なのかわからないんで、とりあえずエアポートで聞いてみましょう。Sorry. Thank you. 連れてってくれる。めちゃ優しい。違うバスだったけど案内してくれるそうです。すまない。あ、エアポート。あ、Thank you。よかった。356ですね。Wi-Fi がありませんね。あとカフェは結構あるけど電源もない。ここにあったセガフレードだけ電源確認できました。めちゃくちゃ広すぎ。足元広すぎ。トランジット3時間でターミナル1から3に移動するだけなんですけど、ビザ必要でした。マジか。ビザ代、ビザオンアライバルで15,000円かかりましたよ。航空券自体はすごく安かったんですけど、こんな落とし穴があるとは思いませんでしたね。
今回は5泊6日でシンガポールとマレーシアへ行きます。結構使用する頻度高いんじゃないですかね。こんな感じで上から大量の水を降らせてます。1パックのフレッシュミルクも700円超えてますね。マジ雪見大福1900円ぐらいするぞこれ。マジか。ホテルはどこも高いのでドミトリーにしました。これじゃ入れないよって言われてお部屋入れませんまあいっか、しょうがない。ちょっとご飯に行きましょうか。